皆さんこんにちは、星空写真家タイムラプスクリエイター成沢博之です。今日はですね、 XH2S、新商品のカメラが、どのように進化を届けてるのかと、新しい積層センサーを積んでるんでね、星空の画像で実際に比較をしてみたいと思います。で、 XT4 過去の機種とどう変わったのかっていうのをやっていきたいと思います。以前にXH2S のファーストインプレッションということでこういう動画私作ってますけども、XT4 まあ何だかんだで買わなかったよっていう感じですね。で、そうだ、一部の人に言われたんですけど、 XT4 良くないって思ったのにレビューしたのかよみたいに言われたんですけど、私の中ではですね、 XT4 は動画機なんですよ。だからね、動画のレビューをしたんだ。しかもこれ、私この時初心者で YouTube 始めたばっかだから、YouTube 始めたっての初心者でも XT4 めっちゃ使いやすいよっていう、そういう動画だったんですよね。まあ、オートフォーカスとか良くなってる部分はたくさんあるんだけど、ただ単にそのパッと星撮った時はそんなに差は感じなかったっていうことで導入しなかったよと。で、動画機として気に入ったのに、じゃあどうして買わなかったんだっていうのは、マイクアウト端子がなかったんですよ。XT4 はですね、こうイヤホンつけて音を聞くっていうのができなくて、USB 端子から変換ケーブルで聞くっていう感じなんですよ。で、それがね、どうしても気に食わなくて、 USB 端子って電池なくなったら給電するから、マイクアウト端子はね、やっぱね、デフォルトでついててほしいんですよ。だからそれだったら T3 でいいなっていう感じですよね。まあ、というちょっと昔話でしたが、実際にちょっとレビュー行ってみましょう。今これ Photoshop CC の画面ですね。はい、でこれですね、右下にこう書いてますけど、 XT4 と XH2S で、その上にサイドが、上がるレイヤーが、はい、ついています。こっちのこの目のマークをつけるこれ XT4 が表示されて、こっちが XH2S っていう感じです。はい、同じ構図じゃなくてすいません。下処理としては、一回 Photoshop Lightroom に入れて、シャープを0にしてノイズ低減の輝度を20ずつかけてます。まあ、見やすくするためにね、あまりにもノイズまみれだと見づらいと思うので。これは使用したレンズが XF18 の F1.4 って富士フィルムのレンズで、感度が 12800 F1.4、 それからシャッタースピード 6.5 秒という設定で、両方とも、ね、同じ設定で撮ったものです。で、パッと見た目どうですか？そんなに、まあ変わらないだろうなと思ってましたけど、ノイズレベル的にはそんなに大きくは変わってないと思います。で、それよりも気になるのはこのシャドウ部分ですね。この今これ T4 の画面を、表示します。XT4、XH2S、XT4、H2S。これ見てどう思います？皆さん。ちょっとコントラストが強い色の濃い方が XT4 で、ちょっとコントラストの薄くこの山肌が見えてるのが XH2S ってことなんですけど、ローの状態でも XT4 ってコントラストが強いんだなってのが分かりますね。だから、まあ、ぶっちゃけ星の写真で画像処理をする前提としてはかけてほしくないですよね。で、そういう意味では XH2S の方がシャドウが最初から上がってて、使いやすそうだなと。例えばね、この XT4 で上のヒストグラム見てみましょう。はい、XT4 見てみましょう。これ XT4 のヒストグラムです。はい、ここの左側べったりくっついてるのが下半分のその風景部分ですね。 XT4 がこういう状態なのに対して、 XH2S になるとちょっとシャドウ部分持ち上がるでしょ。これセンサーというか、どういう風に明るさ輝度をどの部分に配置するかとか、そういうことの方が影響してくるとは思うんですけど、ロー画像なので、XH2S のロー画像の方がもともとシャドウが映ってるっていうことが分かりますね。で、シャドウノイズとしては、まあ12800まで上げてるっていうのもありますけど、ちょっとこれ拡大しすぎてこれ分かんねえな。サイドレイヤー上げてみます。これサイドが、サイド 100% にしてるっていう状態です。まあこんなことを藤井さんの画像処理ではしないんですけど、比較だからね。で、やると、結構違うんじゃないこれ。XT4 の方がシャドウのそのなんかホットピクセル、この赤とか青とかいっぱい出てるでしょ。まあカラーノイズ、これはまあ後で消せるっちゃ消せるんですけど、
XH2S の方がそういうのが少ないね。全然カラーノイズ乗ってない感じしますね。まあ新商品だからそのぐらいね、差がないとねという感じしますね。新型センサーだからね。空の部分見てみましょう。ハイライト部分ですね。もう一回いきます。 XT4 XH2S XT4 XH2S XT4 XH2S。 うん、シャドウ部分見て思いましたけど、やっぱ T4 っていうか、まあ、従来の富士フィルムのカメラって結構ねグリーンかぶりっていうか緑が多いイメージなんですね。だから後でね画像処理の時にグリーンを抜くっていうのは実はずっとやってるんですよ。緑が強すぎるので緑を抜くっていうことをやってるんですけど、 T4 がやっぱ強いというか XH2S になってその傾向がなくなるんだね。気になる、その気になるというか気になる方が多いですけど、この Hα 領域っていう赤い成分が映るか映らないかっていうのいうことに関してはどうなんだろうね。 T4 の方が濃い感じはするね。この辺の天の川の濃淡っていうのが T4 の方が映ってる気がしますけど、ちょっとサイドレイヤー追加してみますね。まあこんな感じですかね。ちょっと拡大してみてみましょうか。 T4 の XH2S、 T4 の XH2S、 これ自分がピント間違ってるんじゃなければ XH2S の方がシャープだね。 T4 の方がちょっともやって感じない？これはこれ結構差あるよ。いやめちゃめちゃ細かい話してるんですけど、これ結構差あるよ。あ、いいじゃん XH2S。 ノイズがうんたらじゃなくて単純にレンズとの相性なのかな。シャープだね XH2 の方が。あ、ちょっと興奮しちゃった。XH2S の方がシャープです。で、ノイズもシャープになるっていうか、 XT4 これノイズ制限軌道を20だけかけた状態なんですけど、もう XT4 はこうなんかマロマロしてるっていうか、ちょっとディテールが損なわれ始めてるのが XT4 は持ってますね。これ結構大きな差じゃないかい？これは結構大きな差だよ。テストではないですけど、ちょっとね私端気になるんですよ。端気になるっていうのがちょっと見たいのがあって、これ左上を表示します。 XT4 XH2S XT4 XH2S。 あーほんとね、周辺の緑かぶりが結構あったんですよ。さっきグリーンを抜くんですよって言ってましたけど、周辺の緑かぶりっていうのは結構あったんですよ。まあ富士フィルムの今までの機種ってそれはだいぶ少ないんだね。いい話なんですよ。昼間の写真を撮るときは富士フィルムはグリーンが緑がめちゃめちゃ綺麗だよねみたいな話あったんですよ。それは JPEG で撮ってもローで撮っても同じだったんですけど、ローの状態がちょっと緑が、ね、強いんだよね。あー、なるほどね。T4 の時にちょっとボコボコボコってしてるノイズあるんですけど、これが XH2S とないね。こう均等に均等にっていうかまんべんなくノイズが散らばってるような感じで、なるほどね。結構差あるね。まあというわけでちょっと細かい話ですけど、 XT4 と XH2S の、まあ、比較ということで、シャープになって、ノイズがその整列されてて処理しやすいと XH2S の方がね、という結論ですかね。まあ皆さんのなんか参考になればね、幸いでございます。まあ今日の比較っていうのは性能をはっきりと優劣作るものでつけるものではないですが、ああなるほどこういう感じなのかなっていう、まあ今後のね撮影に期待が持てるというか楽しみになる、画像だったような私はそんな気がします。それでは今日はここまでになります。また次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ、したっけねー。